はい、どうもタクタクです。黒森町キタンやっていきたいと思います。さあ、美人オーナーと美女ウェイトレスがいる猫カフェに来てるわけなんですけど、もうどういう展開って思いますよね、これね。この隣のトトロ風のてっててのお方だったわ。もう白状してるじゃねえか。もうテテロって言ってるよ。トトロじゃねえかも。怒られないよ。私の記憶にあるテテロとは何か違うような、俺の記憶にあるテテロともちょっと違います。それは隣のドアウトだって。だからテトロが公開された時に桜子さんが黒森町劇場で買ったそうです。限定品だそうで、ものすごく高かったんだとか。これ完全にやったな。これは非公式アイテムですよ。これは完全にオリジナルアイテム作って売りさばいてましたね、その劇場は。犯罪です。でもどう見ても偽物ですよね。犯罪だよ、犯罪。方向わかるわかる。いやもう最高だぜ、テテロ。木原さん、ご迷惑をおかけしてすみません。店番をしなくてよければ私が探しに行くのですが、最近すごく暇だって桜子さんから聞きましたが、すみません、それは桜子さんが客引きに使う常設区なんです。お店がうまくいってないと話して同情を買おうとするんです。木原さんのように騙されて入店されるお客様さんも多いんですよ。ひどい。人間のお客さんはほとんどいませんが、近くに住む妖怪たちはこの店の常連なので、それほど経営が苦しいわけではないんです。あのバカ店長、仕事はちゃんとしないくせに変なところだけ頭が回るんだから。そうだ、2匹の猫について詳しい情報を教えてもらえますか。探しやすくなるかもしれないので。まあ、白猫ちゃんから聞きましょう。白猫の名前はスズといって、ホラー映画が好きで、小松菜奈の、なんかこのファン、大ファンです。スズちゃんは小松菜奈子のポスターや写真集を嬉しそうに集めています。もしスズちゃんを見つけたら、できるだけ、小松菜奈子好きをアピールしてみてください。何を、まあ、チャトラ来ますか。チャトラ猫はモッチというモッチ、名前ファンタジーものや、サムライ映画が好きです。影響されてんな。おそらくそういった英語を見すぎているせいで、自分にも不思議な力があると常に妄想しているんでしょうね。今でいう中二病ですね。少し前に鹿鳴き丸で怪しい骨を見つけたと話していましたから、そこに行ったのかもしれません。完全に英子様やな。大体わかりました、ありがとうございます。どういたしまして、情報がお役に立てば幸いです。こっちはプライベートスペースだにゃ。なるほどね。入れんのかな。スタッフ以外は立ち入り禁止だにゃ。これなんかあんのかな。まあいいね、喫茶店。喫茶店毎日行けるような稼ぎになりたいですよ、僕も、なんて言ってみたりする。サコにセーブして、じゃあまあ鹿鳴き村の方から行きますか。じゃあ起動しましょう。これで、はい、はいはいはい、骨の鹿の骨でいいかね。鹿の骨、多分ここにほらいたにゃね。怪しい骨に花が咲いたにゃ。そうだね、きっと桜子さんが心配してるから早く帰ろ。ね、みんな僕の不思議な力を信じてくれないんや、だから帰らないんや。どういうこと。信じられないと思うけど、実は私には不思議な力がある。本当。ここにいる動物たちはみんな知ってる。信じられないなら聞いてみて。カフェに戻ったら証拠を見せてあげる。まずはここの動物たちに聞いてみるんや。あ、動ける、かわいい。このシカちゃんから。ねえ、あの人間の女の子を知ってる。木原様のことか。もちろん知ってるぞ。本当に不思議な力があるの。言うまでもないさ。他の人間にはできないことが木原様にはできるんだ。この満開の花を見ろ。これも全部木原様のおかげなんだぞ。これはもうビビるでしょ。俺は松山の友達、いい、とってもすごい。会話が成立しない。カカシは、
ねえ、そこにいる女の子知ってる？ああ、あのジョーちゃんか。もちろん知ってるぜ。すごい人なの？ほう、俺に聞いて正解だったな。この辺りのことなら俺に知らないことはないぜ。2年前のあれは確か雨の日だったな。何百もの妖怪があのジョーちゃんを追っかけてたんだ。妖怪、妖キツネどもは皆凶暴だ。あんたみたいな子猫なんて平手打ち一発でぺしゃんこさ。それがこのお嬢ちゃんと来たら赤子の手をひねるがごとく。よく、持ってんな、持ってんな。妖怪キツネどもを次々と倒してしまったんだ。盛りすぎだ。恐ろしいやつだから絶対に怒らせるんじゃないぞ。これはやべえと。こいつを怒らせたらやべえと。こっち行けんのかな、ちなみに。あまり遠くへ行っちゃいけないんや。迷子になるにゃかね。信じた。木原師匠、これまでの非礼をお詫びするにゃ。手のひら返しや。師匠、木原師匠、僕にも不思議な力を教えて。うん、教えてあげるからその前にカフェに戻ろうね。はい、木原師匠。かわいいな。で、あとは、まあ、街中にいるんじゃないかなと僕は読んでるんですよね。ななこちゃんの、松島ななこちゃんだっけ？あれ？わかんなくなっちゃった。ね、行きましょう。多分ここだな、あるとすると。正夢のポスター。獣姫、あ、違う、リンク。あ、来た。手書きのポスター、リンク、確か小松菜奈子さん主演のホラー映画だ。でもこのポスターに白猫なんて書いてあったっけ？しかもどう見てもいなくなった子猫よね。菜奈子最高！古本。わあ、菜奈子のポスターだ、菜奈子大好き！出てきた。あなたかにゃ。やっぱり中にいたんだ。どうやってポスターに入ったの？猫玉ならこのくらい朝飯前にゃ。そうだ、このことはもちちゃんには絶対内緒にしてね。じゃないとポスターに入る方法を教えろってせがんでくるに決まってるにゃ。あ、あの中二病のチャトラちゃんですね。いや、でも、もののけ姫、遠目から見るとめっちゃもののけ姫やな、隣の、あの、ポスター。桜子さんが心配してたから早く帰ろう。あそこは退屈だにゃ。毎日毎日ニャーニャーってバカみたいに私たちをからかうけど、人間たちが何をニャーニャー言ってるのか全く理解できないニャー。そうだ、このポスターを剥がすのを手伝ってくれたら帰るニャ。ななこさんのポスターは全部集めたけど、この手書きの限定版だけはまだだニャ、まだだったニャ。でもこの鋭い爪で剥がそうとしたらきっとポスターが破れてしまうニャ。わかった、でもちゃんと帰るんだよ。わかってるにゃ。剥がすの？勝手に？いいの？店主に怒られない？これ。獣の姫。獣の姫。東京トラブストーリー。あ、ちょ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 、ウイルスの警告みたいな。Windows のウイルスソフトの警告みたいなの出てきちゃった。これ夢って何これ？まさ夢？これなんだろうこれ。98年。なんだ？思い出せんな。立ち入り禁止って書いてるけど。立ち入り禁止。まあいいのかな？これで戻れば。あとはいいのかもしれない。あ、足跡。そしてこっちに少しだけコーヒーの香りが残ってる。これが白猫の足跡ね。あ、そういうことか。これはこっち行ける？ダメか。この時に戻るとどうなるの？寝てるわ。こんな格好で寝たら風邪ひくでしょ。かけてあげた。優しい。
気持ちよさそうに寝ていると。優しいね、キカラちゃん。で、これで、まあ、ワープして戻ってもいいんだろうけども、こっちから帰ってみましょうか。お、キャラさん、スズちゃんとモチちゃんが帰ってきた。なんとお礼を言ったらいいか。私も猫が大好きなのでお気持ちはよくわかります。そうだ、キャラさん、あちこち回って疲れたでしょう。当店特製のコーヒーとケーキをどうぞ召し上がれ。今日私がご馳走するから遠慮しないでね。はい。おう、他のカフェと同じように当店でも大切なお客様のためにとびっきりのコーヒーを用意しているんだよ。こんなに頑張ってくれたキハラちゃんをちゃんとおもてなしして、しないとあっては、当店の名誉に関わるわ。わざわざすみません。お客さんに立ち会った事情を聞くのは申し訳ないんだけど、どうして、なんだっけ、泣きさめろに行きたいの？実は私、よくわからない力のせいで黒森町に来たんです。あるいはここに閉じ込められているのかも。それで黒森町劇場に行けばここから出られる方法があると聞いて。キハラさん、失礼ながら黒森町劇場はとても安全とは言えません。できれば相沢さん、お客さんの、意思を尊重しましょう。すみません。ここで暮らすのも良さそうだけど。コーヒーができたわ。キハラさん、どうぞ。私がお持ちします。お願いね、相沢さん。キハラさん、暑いので、お気をつけてお召し上がりください。一瞬、相沢さんの目つきに異様なものを感じた。カップを持ち上げようとしたとき、下に敷いてあったメモがふと目に入る。そこには、コーヒーを飲まないで。おぶの。どうしたの、木原さん。コーヒーはお口に合わないかしら。いえ。それならぜひ試してみてちょうだい。このコーヒーは、すごくおいしいのよ。桜子さん、何を考えているんですか。キハラさん、このコーヒーを飲めば全ての問題が解決するわ。安心して、毒なんて入ってないから。お、瞬間移動。キハラさん、どこへ行くの。この力は、何らかの能力を使われてる。お、みんな死んでる。毒？あれだ、毒ガス事件。ここは3年前毒ガス事件があった車両。強烈な刺激臭が鼻腔に溢れ、視界がぼやけていく。その時、車両の右側から聞き慣れた声がした。その車両から離れて。なぜこんなところに。桐谷さん、どうしてここに。言ったでしょ、私たちの運命は念写によってつながれてるって。話せるようになったの。ええ、多分電車が黒森町を離れたから呪いの影響が弱くなったんだと思うわ。でもそれも一時的なもの。まだ私が知ってることも全部話すことはできないわ。ようやく黒森町から離れられたのはいいけど、戻って呪いを解かなくちゃ。そういえば、キハラちゃん、どうしてこの場所へ念写を発動したの。話すと長くなるんです、なるんだけど。もう、キハラちゃん、また知らない人を簡単に信用して。ごめん、早くここから、抜け出したくて。それよりまずは念写を、発動して黒森署に戻りましょう。うん。羽が光らない。この状況ノートには載ってないわね。でも念写を、妨害されたり大勢の人を巻き込んでしまったのだとしたら、念写が不安定になっている可能性があるわ。今は羽の力が回復するまで待つしかないわね。その前にまずは安全な場所を探して少し休みましょう。うん、ごめん。大丈夫大丈夫、キハラちゃんが無事でよかったわ。それじゃ、前みたいにハトになるから、キハラちゃん悪いけど連れて行ってね。えへへ、キハラちゃんのポケットはこたつみたいで一度入ったら出られなくなっちゃうのよね。
だからコハタツを見つけてあっちに入ったのか。パーティーに入った。念写にもクールダウンがあるんじゃねえのか。使う時間、充電期間みたいな。強い力が加えられたのがどの分変形し固まった血が付着している。出ようとしたんかね。開いてるけど。お、男性。誰？山田隆。ここは松山さんが言ってたトイレに違いないな。松山さんが言ってたトイレ。こいつまさか。俺がドアを見張ってるからお前は例のものを探せ。西村聖子。え？めっちゃ病んでそうな女の子出てきた。あ、私？西村聖子です。トイレ、血まみれだけど。すくってみる。ダメ。ちょっと汚いかな。まあ、タンクか、じゃあ。貯水タンクを開けると赤い液体に浸った謎の小包を見つけた。はい。見つけたっぽいけど。汚れてる、水で洗わなくちゃ。洗えた。炭の中にブリキ缶が2つ入っている。こっちはお前だ。どうすればいいか分かるな。こんな年かもいかないさそうな女の子を使ったってこと。最後にもう一度だけ説明するぞ。車両に入って、年かもいかないわ、ちょっと。車両に入ったら、俺を見てこの装置を開けるんだ。何も難しくないだろう。痛いですか？ほんの少しの間さ、その痛みに耐えてこそ、真理の父は我々に永久の、幸福を与えてくださるのだからな。分かりきったことだろう。そんなふざけた質問を二度とするんじゃない。すみません。くそ、松山さんの鍵がねえ。トイレで落としたんじゃ。一度戻って探してくる。他のやつに見つかったら、松山さんのことがバレちまうかもしれんからな。はい。オートセーブ。え？戻ってきた。きっと。うわ！三つ。首吊り。縄に鍵束がかけられている。松山さんの名前書いてある。ここがどうのって言ってたな。車両の通気状況を示す装置だ。よくわからないパラメータが表示されている。こっち行けんのか。鍵かかってるけど。ドアが開いた。え？なんじゃここ。車両の中なのに雨が。ここはおそらく噂に聞く幻影列車ね。幻影列車は意識によって具現化したもの。だから、意識が違えば見える景色も変わってくるということね。おそらく燃車が不安定になったせいで幻影列車と135列車の空間が重なってしまったのよ。こいつが気になるよね、やっぱね。いやいや、可愛い人間の娘さんだにゃ。俺は吉次郎。可愛い娘さん、お名前は何て言うんだい？木原家臣です。うお、木原さんは藤崎千代子にも負けないくらい可愛いにゃ。藤崎千代子。歌手の人？千代子は40年代を代表する大人気映画女優じゃない。まさか木原ちゃん知らなかったの？40年代。今は90年代よ。40年代の女優さんのことを知ってるわけないじゃない。50年前。そうだ、俺が育てたスイカはべらぼうにうまいんだが、木原さん、うちの広告塔になる気はないかにゃ？広告塔？木原さんほどの素質がありゃ、うちのスイカはもっと売れるはずだ。鹿なきスイカにも、勝てるかもしれないにゃ。お、鹿なきスイカにも。確か鹿なき村の果物はすごく人気があったって玉浅木さんが言ってたわね。おうよ、だから鹿なきスイカを超えるのが俺の目標なんだにゃ。俺が広告塔を選ぶならもっと
いや、なんでもない。そうだ、いい宣伝文句を思いついたにゃ。世紀末アイドル、キハラちゃんのスイートパンチ。ダサすぎる！クソダセえ！なんだそのキャッチコピーは！ってのはどうだ？人前に出るのは好きじゃなくて、似合わなさそうですよね。それにそのセリフはさすがにないじゃないか、ない、え？さすがにないじゃないかと。全くだわ。キハラちゃんの魅力がちっとも表現されてないじゃない。やり直しよ！桐谷さんも乗らなくていいから今やらなきゃいけないことがあるでしょ。うにゃ、木原さんもうちょっと考えてみてくれよ。本当にごめんなさい。まあいいさ、もし気が変わったらいつでも俺のところに来てくれにゃ。わかりました。こいつは何者なの。苗が泥酔に使っている。スイカ畑って感じもしねえけどな。スイカ畑なんですかね。ここ調べてみます。雨って書いてる。暑いにゃ。え、どういうこと。暑いにゃ。日が沈むまで声をかけないでくれ。誰なんだろう。工具箱だ。人間は箱を見つけること、見つけるとすぐ開けようとするにゃ。うん。異常、高音。うわ、なんだここ。真っ白。何も見えんぞ。何も見えんな。あ、こっちからか。なんか見えない壁が。月、異常オフ。これなんか直したりできないわけよ、これ。このボタンがスイッチのはず。お、はい。このもやも晴れる。お！お！ウェイトレスさんがいるよ。ちょっと話聞いてみようぜ。ここは。木原さん、これは一体、え、マジで相沢さんも？飛ばされた。相沢さんと猫たちも一緒に連れてきてしまったから燃車が不安定になったんだ。実はそうでしたか。でも安心してください。肺の力が回復したらちゃんと戻れますから。待って、キハラちゃん、その人が桜子の仲間じゃないとはまだ言い切れないでしょ。喋る大福さん。ハットよ。めちゃめちゃいじられるな。相沢さん、あのコーヒーって。コーヒーの中に何が入ってるのか分かりませんが、飲んだ人はみんな記憶喪失になるみたいなんです。記憶喪失。桜子さんは記憶を失ったお客さんをどこかへ連れていくんです。彼らがどこへ行ったのか、なぜそんなことをするのか、桜子さんから聞いたことはありません。ただいつも決まって彼らのためだと言っていました。木原さんはとても親切に私たちの力になってくださいました。なのでこの秘密を打ち明けようと。それを知っていてどうしてまだあのカフェに。桜子さんは私に居場所をくれました。それにこの仕事も気に入っているので。でもこのままじゃ桜子さんは、彼女は悪い人ではありません。それだけは確かです。でもまた私のボーナスを下げる理由ができてしまいましたね。桜子さんは抜けているところもありますが、商売の損得には、賢く少々ケチな一面もあります。キャットフード代の節約のためにいつも僕たちに失敗したケーキを食べさせるんだ。無理やりお客さんと遊ばされたりとかね、撫でられすぎてハゲちゃいそうだにゃ。そういえば木原さんね、さっき、年始で98に戻れるとおっしゃいましたよね。はい。私が知る限り、135列車は毒ガス事件の後に解体されています。唯一解体されなかった車両を桜子さんが買い取りカフェに改造したのです。そのカフェに改造された車両が毒ガス事件のあった車両だと思います。先ほど説明してくださった燃車の法則に従うなら、それに該当する車両で燃車を発動するしかありません。つまり他の車両は98年にはすでに存在しないということね。うっかり燃車を発動したら危険かもしれないわ。私もそれを心配していました。なるほど。でもあの車両にはまだ毒ガスが残ってるからすぐには戻れないわね。
中の毒ガスを排出するのも一つの手かもしれません。記憶が確かならドアの近くに、換気装置の制御スイッチがあるはずです。そのスイッチで全車両の換気装置をコントロールできます。わかりました。まずはドアの周辺を調べてみましょう。うん、あ、いやー、みんなパーティーに入った。あ、こんなとこまで戻るの？ちょっと待って。あのおばちゃんの話とか聞けない感じ、これ。あのおばちゃんの話とか聞きたかったんだけど。この人、眠れ。多分ね、おばちゃんですよね。違うかも。畑いっぱい美味しいスイカ。汽車が走るガタンゴトン。なんじゃそりゃ。おじさん、この歌に興味があるかい？はい。これは、私が小さい頃、鹿鳴き村で流行っていた童話さ。当時、童話というか、なんだっけ、回らないほどだった。神の祝福の上、福田の友達と言ったし、たくさん緑の上だった。豊かになっていったのさ。その神様は何という名前なんですか？それは、思い出せないわ。そこ重要じゃないか。思い出せがひどくなっちゃった。思い出せたのはこの歌だけ。あの頃ご主人様は毎日この歌を歌っていたっけ？そういうことか。ご主人様亡くなってからもう十数年、あっという間ね。化け猫になったってことか？このポスターは。手書きの果物のポスター。こっちはいけない。薄く氷が張っている。なるほど。空調がおかしくて寒すぎてるってことですね、多分。本当か？太陽の塔のポスターだ。太陽の塔。この塔、教科書で見たことある日本経済の発展を記念して建てられたんだよね。あれ？経済発展じゃなくて、あれじゃなかったか？大阪万博じゃなかったか？太陽の塔って。違ったかな？わからんなぁ。わからんが、あ、二つしちゃった。この辺で、まあ、今日は終わりますか。換気して、今どこの車両で燃焼するかっていうところが重要だったりするんでしょうが、まだちょっと何も見えてきませんね。はい。というわけで、ご視聴いただきありがとうございました。またこの続きは次回よろしくお願いします。ではまた。